やってみましょう。たくみ、今日はよろしくお願いします。構えろ。かしこまりました。何でしょうか。お前まだ甘い。すみません。答えお願いします。説。すいません。一個も割れてないんですけど、どういうことでしょうか。